こんにちは、武井です。今回はジュディ&マリーの小さな頃からのリフを一緒に覚えましょう。このリフは D メジャーのコードを基本として、その応用だけでリフが構成されているのでかなり簡単です。まずは分かりやすくゆっくりと実際に弾いてみたいと思います。それから解説に移っていきます。それではやっていきましょう。まずは D メジャーのポジションを押さえます。5弦4弦は開放弦、3弦2フレットを人差し指で、2弦3フレットを薬指で、1弦2フレットを中指で押さえます。そして最後に6弦を親指でミュートします。次に右手ですが、ガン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 と弾きます。4回目のダウンで中指を離します。中指を離したらアッダンダンダンアッと弾きます。次はこのように弾きます。ダンアッダン。この3回目のダウンの時に再び D メジャーを押さえ、次のダウンで1弦4フレットを小指で、次のアップで小指を離します。小指を離したらそのままダウン。最後に中指を離し、ダウンダウンアップと弾きます。ここまでがリフの前半になります。では後半をやっていきましょう。後半はここまでが同じになります。最後にこのように食い気味にアップダウンと弾けばリフの完成です。つなげてやるとこうなります。あとは原曲と同じ通りに繰り返していくだけです。ちなみにピックアップはリアとセンターのハーフトーンで弾いています。拓也さんもワープツアーファイナルではハーフトーンで弾いています。はい、というわけで今回はジュディ&マリーの小さな頃からのイントロフレーズを一緒に覚えようという回でした。僕は普段超初心者向けのギター動画を配信しています。この動画が参考になりましたらチャンネル登録と高評価ボタンをお願いします。またお会いしましょう。武井でした。バイバーイ。